はい、安倍前首相とそれからですね、まあ、幾人かの方がですね、増税左派を牽制する意味でもまだまだ財政出動する余地があるからしっかりと財政出動せよというふうなね、まあ、そんなことを言われてるみたいですね。ちょっとね、詳しい動画内容、詳しい情報は動画の概要欄リンクをつけておきますので、そちらをご覧いただきたいと思いますけども、今のところ分かっているのは、今ねコロナ禍終わってこれから増税とあとは歳費の引き締め、歳出の引き締めか、こちらの方をやっていくんではないかなってことを言われてますけども、それに対してね、そういった菅政権の意向に対して安倍前総理が安倍勢力というのかな、こちらの方からいやいやまだまだね、国民にこうお金を配れよと、もっともっと緩めていけと、で税金を上げるなというふうな形で提言されてるんですよね。で安倍さんどういう風の吹き回しかなと思うんですけども、ここに来て思うのが、菅勢力と安倍勢力のこのねせめぎ合いと言いますかね、なんかその辺が見えてるんじゃないかなと思いますし、安倍総理は国民の人気を取り戻すために、まあ、桜の問題とかでやっちゃってますからね、こういうことを言うのはただ立場がなければ何でも言えるって形で言ってるのかなと思いますけども、皆さんどういうふうにお感じでしょうか。まあ、それではね、動画概要欄に安倍総理が金をもっと出したらいいよってことを言ってるみたいなんで、ね、ただアベノミクスっていうのは基本的にお金をどんどん国債発行して日銀が買い取ってどんどん国民を豊かにしましょうっていうような政策だったんでね、まあ、それがだから財務省が結局あれでしょ、やらないわけですよ。せっかく銀行の方がね、金利をゼロにしたりマイナスにしたりとかして市場にお金を流そうとしてるのに、その財務省がねそれに応じて同じ行動すればいいのに、財務省だけがね勝手なことをやってるから、まあ財政法っていうのが昭和22年制定されたのがあるんですけども、まあなんかいい感じでできればよかったんですけどね、日本復活のチャンスを失われて、すでにもう20年ですよ、30年が来ようとしてる。GDP も伸びないし、近くの国にはね経済成長抜かれてしまうし、侵略までされて尖閣諸島取られちゃってるみたいですよ、ね、だから20年後30年後っていうのは、この私たちの住んでるところはすでに日本ではないかもしれません。少なくとも独立国ではなくって日本自治区みたいな感じでね、ちょっとひどい目に遭ってるかもしれないですね、主権の制限とかで。早めに国民を売り渡した自民党はノーノーと権力者生活を送るみたいな、そんなことがあるんじゃないかなと思いますけどね、怖いですね。まあ動画概要欄見てみてください。では。